大家好，台湾ダーへ第一杯やベライ開始や。台湾ダーの台湾語カルタのコーナーです。カルタで台湾語の音の特徴を一個一個覚えていきましょう。今日の音は PH、P という音です。では早速カルタを見てみましょう。碰氣甲芳拍撲啊，碰氣甲芳拍撲啊。リスが蜂に拍手する。まず PH は有気音といって溜めた息を一気に破裂させる音です。無気音の P の方は溜めた息を緩やかに解放します。試しに O をつけて発音すると PH は P、P は P、P、こんな感じです。違いがわかりますか？台湾語では無気と有気の区別がとても大切なので何度か練習してみてくださいね。ポンチはリス、ポンは膨らむという意味で、つまり直訳すると膨らんだネズミという意味なんですね。パンは蜂、パンビッ、蜂蜜という言葉はよく使いますね。パーポガは拍手をするという動詞。パもポガもどちらも PH なので気合を入れて発音してくださいね。PH を使った言葉は他にもたくさんあります。パン、いい匂いであるかぐわしいという形容詞です。おう、ちょパン。ああ、いい匂いというようによく使います。また、果物の名前にはなぜか PH のつくものがたくさんあります。ポンク、リンゴ、ポートー、ブドウ、ポンカン、ポンカンなどなど。どれもよく見る果物なので覚えてみてもいいですね。ポエ、手紙。カゴのシンとは漢字も音も全然違って面白いですね。もらったメールに対する返事を書くとき、トシャリエポエ、お手紙ありがとうと冒頭に書けたら素敵ですね。ではもう一度 PH のカルタを見てみましょう。碰氣甲芳拍撲啊，ポンチーカーパンパーポガ。PH の音、だいたいわかりましたでしょうか？では次回も台湾語カルタお楽しみに。感謝大家收看。再会。